かね。さあ、ちょっとタービン回してみます。うおぉ、やばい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 。はい、皆様こんにちは、タイピョンです。今日も一日よろしくお願いします。こんな感じでスポーツカー買ってきました。 K スポーツが欲しいということで動画出したんですけど、その後ね、たまたまご縁があってこういったスポーツカーを買うことができました。鈴木の K でございます。ちょっと外観を軽く見てみましょうか。原車確認等なしですぐ買っちゃいました。かっこいい車。 K について全く詳しくなかったんですけど、これすごい長いスパン売れたというか、ロングセラーのモデルだったらしくて、いろんなグレード、いろんな種類のいろんなバリエーションの車でして、で今回ね買ったものがこれ、 K ワークスっていうバンパーがついてるんですけども、 K の、まあ、ターボ付きなんですけど、 FF の前輪駆動の5速ミッションのターボ車となります。タイピョン買った時はこれ4駆だと思ったんですよね。ここに4駆って書いてあったから、これ持ってた持ち主さんも4駆だと思ってて、で実際ね見てみたら出札がなくて FF じゃんっていうことで、まあ買うのどうしようかなって思ったんですけど、まあご縁もあったんで、あと値下げしてくれってちょっとお願いしたらかなり安くなったんで、この K を買いました。走行距離は10万7000キロで、価格は9万円でした。タイピョンもまだ詳しく見てないんで、まじまじと見ていきたいと思います。年式が何年式かはちょっとまだわかんないんですけど、まあ、多分10年とか15年ぐらい過ぎてる車にしては、綺麗じゃないですか。ツヤは半ツヤみたいな感じになってますけど、まあ、パッと見はね、グリア完全に剥げてるわけではないので、まあね、スポーツ走行するんで、ある程度綺麗であればいいかなって思ってるんで、全然問題ないですね。ヘッドライトは樹脂なんで黄ばんでますね。フロントバンパーは K ワークスのモデルですね。このダクトがスポーツカーって感じ。ホイールはこれ鉄筋ですね。ちょっと重たそう。モールじゃないのか。フェンダーアーチがこれが黒で塗ってるっすね。ここが一番大きな傷ですね。フロントのドアの下、走る走行に性能が問題なければ全然 OK です。屋根も特に問題ないですね。マフラーは社会品が入ってますね。9万円にしてはめっちゃ綺麗だよね。ホンダの CB750 っていうオートバイのステッカーなんですけど、これスズキの車なんだよね。はい、左側面に回ってきたんですけど、左側面もこんな感じで、まあ洗車しないと汚れはあるんですけど、そんなに目立つ傷とかへこみはない感じですね。やべ、なんかティッシュとかゴミとかいっぱい出てきた。ちょっとバックドア、リアゲート開けてみます。お、ダンパーも生きてますね。古い車だとダンパー死んでて上がらなかったりするんですけど、20年近く前の車にしてはすごい綺麗ですよね。ここ荷室なんですけど、これがこの後ろのシートを倒すとこんな感じでめちゃめちゃ広くなるんですよね。すごい広い。よっと、ちょっと生足で申し訳ないんですけど、こんな感じでここを背もたれにして、こんな感じでくつろげます。まあくつろいだりはしないですけど、リアゲートは交換されてますね。あー、やっぱりリアゲートは交換されてますね。これがなんだろう、あ、取れた、取っちゃいましょうか。
あれこれ、これ絶対壊れとるよね。ダッシュボードめっちゃ綺麗なんですけど、コックピットこうやって見た方がいいと思うんで映してます。これなら全体図見れるしね。古い車なんですけど全然古さを感じさせないというか、まあスポーツカーなんで十分っすね。めっちゃ綺麗だし、メーターの距離が 107,195 km なんですけど、これはおそらく実走行なんじゃないのかなと思います。っていうのが、車検証って絶対値って言って、この前の車検の走行距離が記されてるんですよ。で、2年前に受けた車検が 102,800 km で、4年前に受けた走行距離が8万 km っていうことなんで、メーターを変えてたら、このなんていうのかな、メーターの距離の辻褄が合わなくなるんですよね。今の 107,000 km だったんで、2年間で 5,000 km ぐらいしか増えてないんで、まあそれ以上にもっともっと走ってれば、あのメーター変えたっていうのもありかもしれないんですけど、わざわざこの K というスポーツカーでメーターを改ざんするためにメーターを変えるかって言ったら、そういった車ではないので、おそらくこの走行距離自体は実装なんじゃないのかなと思います。エアコンはもう効いてたんですよね。で、ハザードは OK で、いいね。この運転席のスイッチがもうバカになってて、こんな感じで、あの他のやつは普通なんですけど、スイッチが戻ってこないんですよ。押したら押したっきり、引いたら引いたっきり。で、普通に上まで上がったらガチャンって戻るとか、そういったハイテクなものはついてなくて、単純にこれ飛んじゃってバカになってて、もう完全に壊れてるんで、これは交換する必要がある感じですね。ライトとかは、お、お宝発見。いらねえけど、情報が載ってる。ブースト系がついてて、ツイーターがついてますね。ひょっとしたらいいスピーカーがついてたりするのかもしれない。そういうのは、スポーツカーなんで全部取っ払っちゃって、売っ払って、原始にしたいと思います。こんな感じですね。エアクリがむき出しタイプに交換されてて、あとは、フルノーマルっぽいですね。エンジンはオイル漏れとかは、上から見る限りオイル漏れとかはなさそうだけど、結構サビが目立つね。結構、あ、オイル漏れしてる。これオイル漏れしてない、カサカサや。エンジンは K6A ツインカムターボですね。排気バルブが溶けてしまうということで有名な K6A ですね。ダウンサスも何も入ってない感じだと思います。じゃあエンジンかけます。今リフトアップしまして、フロントホイール外したんで、ちょっとブレーキ見ていきたいと思います。リアはドラムブレーキなんでね、多分ほとんど減ってないというか、バラすのが面倒いんで、今回はフロントだけにしたいと思います。こんな感じです。ディスクローターは減ってないですね。サビは多いですけど、
それほど段にもなってないし、減ってない感じがするな。ダメなんで。はい、パッドはピストンがあんまり出てないんで、パッドはまだまだある感じですね。よし、じゃあちょっと下潜ってサビの具合見てみたいと思います。カメラ見てる人見にくいやろな。はい、これ今運転席側の下でこんな感じなんですけど、綺麗ですよね。これ年式相応のサビというか、雪国で使われたようなサビではなさそうで、あれが中間センターパイプなんですけど、あそこが排気漏れしてるんですよね。左側から覗いたところですね。センターパイプこんな感じで排気漏れしてますね。で、リアからエンドピースっていうのかな、あそこからマフラー変わってますね。あれが社外品だ。で、この中間までは純正っぽいっすね。後ろっすね。後ろに回ってきたんすけど、どう？これは燃料タンク、ガソリンタンクか。ちょっと腹すっとる。ちょっとへこんでる。こんなもん。肝心の大切なところはちょっと映ってないっぽいんですけど、なるべくみんながわかるように綺麗に撮りたいと思うんですけど。もう手っ取り早く中古の良品に交換した方が早いですよね。はい、こんな感じで、あ、これ見やすいですね。これこんな感じで錆びなくてすごい綺麗な状態ですね。あー、こっち側から見ればわかるな。このオイルパンのところがにじんどりますね。これ手元の空きがめっちゃひどいな。下回り見る限り足はノーマルだったと思うんですけど、ちょっと硬い気もしないような、するような、まあノーマルといえばノーマルか。まあ、街乗りの快適さっていうのは本当に犠牲にしていいんで、ちょっとそこら辺を煮詰めていきたいなと思います。まあ元々の車がその高級車じゃなくて9万円っていう価格なんで、その何十万もお金を使うっていうよりはチープで速くて気持ちいい車を作っていきたいという感じですかね。なんていうのかな、経年劣化でだいぶボディ荒れてると思うんで、体感スピードがめちゃくちゃ速く感じますね。これだって50キロだよ今。いやーべ、これ面白い車買ったな。面白っ。しかしこれマジでブレーキも合わせて強化しないとやばいですね。今2速40キロからの、うわー最高だなこれ。なんていうか本当に 250cc のオートバイと同じで、こう踏めば、それはね100キロ120キロ140キロって出ると思うんですけど、その法定速度の中でもこのギアチェンジガチャガチャができて高回転まで回せるっていうのは 250cc のバイクと共通するものがあるので、すげー楽しいですね。このエブリが、以前乗ってたエブリが R06A というタービンで、タービンじゃないわ、エンジンで、この K スポーツの K6A の後継のエンジンになるんですけど、やっぱりね、燃費重視に振ってるから、どうしても中低速っていう感じなんですけど、この K のエンジンは、中速って感じですね。高速5000回転以上はなんかあんまり回らん感じがするんですけど、4、5000ぐらいがビンビンに気持ちいいですね、これ。まあ、レッドゾーンが7000までしかないので、違う、レッドゾーンが7000からなので、なんていうのかな、そんなに超高回転型エンジンっていうわけではないですけど、これを、K スポーツじゃないわ、 K ワークスかとかのエンジンじゃなくて、コンピューターに変えればなんか最高回転数が7500とからしいので、
ちょっとね、そういった風に変えて遊ぶのもありかなと思っています。まあ、競技車両に後々していくつもりなので、そういったコンピューターにもなんかね、お金をかけずに楽しめるような感じで、改造していけたらなと